はい、今日はですね、紙巻きタバコの新商品のご紹介なんですけども、こちら、メビウス E シリーズですね。メビウス E シリーズっていうのは、500円で販売している、メビウスの安い方のラインですね。でこれの新商品でバナナの香りのですね、バナナフレーバーのメビウスが登場するっていうことで、ちょっと私も注目してたんですけど、これのサンプルが、手に入りましたんで、これをちょっと早速どんな味なのか、バナナフレーバーですね、これを試してみたいと思います。でこちらのですね、タールが8ミリのものと5ミリのもの、これ両方8ミリと5ミリ2種類発売ですね。正式名称はですね、メビウス E シリーズメンソールサニーゴールド8と5ですね。サニーゴールドの8と5、タール8とタール5が発売されます。で発売日は10月16日ですね。で価格は500円ということでですね、バナナフレーバーカプセル、カプセルを潰すタイプの紙巻きタバコですね。でメンソールも入ってますよということでですね、で、メーカーさんの、カタログの文章を見ますと、国内紙巻きタバコ販売シェアナンバーワンブランドのメビウスから、バナナフレーバーのメンソールが登場しますと、そういうことですね。でちょっと早速開けてみますけども、こんな感じですね。でこの、カプセルのマークがありますね。ここを潰すと、バナナフレーバーが味わえるという、そういうことなんですけど、E シリーズとも書いてありますね。でですね、ちょっと説明読みますとですね、カプセル潰さないでするとメンソールプラスバニラ、メンソールとバニラの香りってことですね。でカプセルを潰すとバナナフレーバーが出てきますんで、メンソールとバニラとバナナフレーバーと、その3種類が、混じり合った香りが楽しめるっていうことですね。ですのでですね、まず最初は、カプセル潰さないですってみて、でその後カプセル潰してどうかと、2つのパターンでですね、ちょっと感想を語ってみたいと思います。じゃあもう早速ですね、吸ってみましょうか。でまずこの、メビウス E シリーズ、サニーゴールドのタール8の8ですね、8の方から吸っています。で、まずはですね、カプセル潰さないで吸いましょうか。ちょっとタバコの辛みが感じますね。バニラはしてないですね。まずメンソールとタバコの辛みが、感じますね。それが第一印象ですね。ただこのやっぱり若干の甘み、この甘い感じがバニラということでしょうね。メンソールも、弱いメンソールですね。ただこのカプセル潰さない段階ですと、ちょっとどれも弱いって感じですね。タバコとしても一応タール8ですけど、そんな強いわけでもないし、甘さもメンソールも、そんなに強いわけじゃないんで、じゃあ早速ですね、カプセル潰しましょうか。カプセル潰した段階で吸ってみましょう。カプセル潰すと香りがすごいですね。これこそバナナですね。もうバナナの香りがすごくて、メンソールの少しスッとする感じがあるっていう、メンソールはあんまり強くないんですけど、正直な感想を言いますと、私はメンソール好きなわけではない人なんで、メンソールなくてもいいんじゃないかなっていう気がしますね。バナナとバニラとタバコの香りでいいんじゃないかなっていう気はするんですけど、メンソール好きな人がどう思うかですね。なんかバナナとバニラでもうほんとすごい甘いタバコにしても良かったんじゃないかなと。やっぱりメンソールあることによって、ちょっと爽やかな感じで、バナナとメンソールの相性がどうかっていうとこですね。バナナとメンソールがマッチしてるかっていうと、ちょっとハテナがつきますね。ちょっと一応タール5ミリの方も吸ってみましょうか。
たる5の方も吸ってみますね。確かにタバコとしては、5の方が軽いですね。まあ、カプセル潰さない段階だとそんなに個性があるタバコではないですね。じゃあ早速カプセルを潰しますね。タール8の方と同じぐらい、やっぱりフレーバー感は強いですね。バナナフレーバー、これはたっぷり味わえます。まあ、確かにこのバナナフレーバーっていうのは今までなかった香りなんで、なんとも不思議な感覚ですね。これ、確かにまずいとは言えないんですけど、ただこのメンソールとバナナがマッチしてるかどうかっていうと、やっぱりちょっとなんか、多少違和感は感じますね。まあ JT さんがチャレンジに出たタバコなんですけども、まあ JT さんどういう思惑があってこのバナナフレーバー開発したのかは分かりませんが、まあ、私もですね、この YouTube 動画上げるときはできるだけいい部分をお伝えしたいなと思って動画制作はしてるんですけど、まあ、このバナナフレーバーのネピウスメンソールサニーゴールド、真新しさはありますね。だからこれ本当メンソール好きの方がどう思うかっていうのは、逆に私がちょっと意見聞きたいところなんですけども、ちょっと私の率直な感想から言いますと、美味しいとはなかなか言えないなっていう、そういうところですね。不思議な味ですね。ということでですね、今日は早速ですね、サンプル入手しました。メビウス E シリーズ、メンソールサニーゴールドのタール8とタール5と、8と5の2種類、こちらの方をですね、早速試してみました。10月16日発売で、値段は E シリーズということで500円ですね。まあ、値段はお手頃価格になってます。そのお手頃価格っていうところがいいところかもしれないですね。ということで、皆さんもよろしかったら10月16日になりましたら、ご購入いただいてですね、まあ、1回試してみていただければと思います。今日は以上になります。ありがとうございました。